皆様、新年明けましておめでとうございます。クレアクラフトチャンネルのクレアです。と去年はですね、たくさんの方に動画を見ていただきまして、本当にありがとうございました。で、また今年も引き続いてたくさん動画をアップしていこうと思ってますので、どうぞよろしくお願いいたします。はい、ということでですね、正月、1日は雪が降っていたので、ちょっと外出するのを控えてたんですけど、2日の日に雪が止みまして行けることができたので、東海さんで福袋買ったのと、あとセールのもの、それからパンドラハウスさんでセールしていたものを購入してきましたので、購入品の紹介をしていきたいと思います。はい、まずはパンドラハウスさんからご紹介していこうと思います。で、私は1月2日の、午後に行ったんですけれども、全然今回はカゴ盛りじゃなかったんですよね。なのでいいのがなかったので、もう諦めてセール品を購入してきました。っていうのももう少しだけなんですけれども、一つずつご紹介していこうかなと思います。まずはこちらです。キューティーモヘア5玉入りという、これを購入してきました。5玉で500円ですね。はい、でこんな感じで 30g 玉の 68m で、棒針が8号から9号、かぎ針は7から 7.5 号になってます。でアクリル80、ポリエステルが14、ナイロン 6% ということで、モヘアなんですけれども、ネップが入ってるんですよね。ちょっと開封していこうと思います。はい、こんな感じの糸なんですけれども、ちょっと一目惚れしまして、色とこのふわふわとこのネップに可愛いなぁと思ったんですね。でパフとラメンが絡んだキモヤンということで、他にも色がなんかピンクっぽい色があったんですけれども、ピンクはちょっと私は絶対使わないだろうなと思って、これを購入してきました。お安かったっていうのと、ちょっと出してみるとこんな感じですね。ちょっとこれ取ってみますね。こんな感じでラメと、それから起毛してるモヘアの感じと、このところどころにこう等間隔でこのパフパフのやつが入ってるんですよね。このパフのやつで、これは多分編んだらすっごく可愛くなるんじゃないかなと思って、色がまたいい色ですよね。グレーなんですけど、そんな濃いグレーって多分私似合わないんですよ。薄いグレーが似合うと思うので、これは私用に買いました。ピンクと、で、オレンジと、オレンジっぽい黄色っぽいグレーとですね、ここに入っているのがあるので、これが等間隔でこう、こんな感じでポツ、ポツ、ポツ、ポツっと、ほんと等間隔で入ってるんですよね。これが編むとどうなるんかなっていうのもあるし、こんな感じでほんと等間隔で入ってます。っていうのを購入してきました。色がすごいいい色だなと思って。でもこれも500円なのですごいお安かったので、こちら購入してきました。これですね。キューティーモヘア、モヘア。これをまず購入してきたので、こちらのご紹介です。はい。で、その次。これも安くなってるんですよね。一回700円で安くなったのが、多分購入されなかったので500円になってました。ピュアワールド、ワールトリコ、アイブトですね。カラーナンバー55番のものです。35g 玉が5玉で、糸の長さは1玉 78m で、ウール 100%。で、棒針が4から6号、仕様のかぎ針が4から5号ですね。の感じになってます。ちょっとこれも開封してみます。はい、ピュアウールトリコ、こんな感じの糸です。で、なんでこれが残ってるのかなっていうぐらい色が可愛いんですよね。黄色と薄いグレー、薄くはないか、グレーと、でから白っぽいようなレモンイエローみたいな感じの色が入ってて、これが可愛いのになんで売れなかったんかなっていうぐらい可愛いんですよね。35g で 78m もあるので結構メートル数はあるかなと思います。で、アイブトなのでちょっと細いかなとは思うんですけれども、波太ぐらいがあったらいいんですけどね。でもこれはこれで何かに使えるかなと思って、すごく色が可愛いので購入してきました。秋じゃない。春口とかにストールとか
編んだら可愛いかなとも思うし、普通に、何かと引き揃えで編んでも可愛いかなと思って、5玉入り、これをまた購入してきました。これがまあ5玉入りのものになります。で、次からがまあ普通に1玉ずつのものになるんですけれども、私はですね、この3色を購入してきました。で、この2つが並太なんですね。こっちの白が極太なんですけれども、こっちの、カラーナンバーがですね、121番、ライラックの色です。これが、まあ、並太。で、こっちもカラーナンバー117番、薄いグレーなんですけれども、これが並太です。これを2玉ずつとりあえず購入してきたんですけれども、お値段がですね、1玉198円でした、セール価格なんですけどね。で、ウルグアイウールで、ウール100%なんですけども、全然チクチクがないんですよね。で、ふわっとした、ふっくらとした感じで、すごいいい毛糸だなと思って。私、パンドルハウスさんって全く行かないんですよね、あんまり。いつも東海さんの方を行ったりとかするので、久々に行って、これ前もあったと思うんですけど、正規の値段がいくらだったかちょっと分かんないので、このお安くなってどれぐらい安くなったかなっていうのは全く分からないんですけど、色がすごく綺麗な色と、まあ可愛い色味でいいなと思ったので、こちらを2玉ずつですね、これ購入してきました。それからこちらがウルグアイウールの極太になります。これはカラーナンバーが222番です。で、これを見るとですね、ウール100%の棒針が10号から12号で、かぎ針は8号から10号で、糸の長さが52メートル、 40g 玉の52メートルですね。これも値段は一緒です。198円でしたね。198円、198円でした。これも2玉、3玉あったんですけれども、とりあえず いつも私とりあえず2玉ぐらいなんですけれども、あんまり買っても使わなかったらあれかなと思うので、とりあえずは、なんか、もしかして合わせるかも。でも太さが違うのであれなんですけれども、これのホワイトがあったらよかったんですけどね、なかったので、これを2玉ですね、購入してきました。これがパンドルハウスさんで購入したものになります。では次は東海さんのご紹介をしたいと思います。まずはですね、この1玉ずつ購入してきたのからご紹介しようと思います。こちらがコロラで、こっちがですね、クラシックボーダーという糸になるんですけれども、こちらのコロラは結構皆さんご存知の方多いんじゃないかなと思います。メイドインイタリーの糸で、これはカラーナンバーが3番です。で、ここに私書いてあって、スーパーウォッシュ、これですね、スーパーウォッシュウールっていうのなんですね。これ品質が 50%、 アクリルが 50% で、 100g 玉の 215m あります。で、棒針しか書いてないんですよね。これ参考の使用針、参考なので、棒針が8号から10号ということで、洗濯もできるみたいですね。で、コロラを使った1玉で編めるネックウォーマーが、そのまあお店に行ったらそのサンプルがあったので、見たら結構長さ編めてるんですよね、あれ。なので、クシュクシュっとしたら、この1玉なので215メートルもあるので、結構なボリュームではないですね、あれは。ボリューム、糸が細いのでボリュームではないですけど、クシュクシュクシュっとしたら、まあできるような感じのものになっていたので、これで、なんか作ろうかなとは思いました。初めて購入してみたので、どんなんかなっていう、商品購入の紹介されてる方のも見て、あ、どんなのかなっていうのも気になってたので、こちらをね、購入してきました。これは値段はですね、いくらかな、これは3番の薄茶とグリーンとオレンジで990円です、これ。それもまあ1玉購入してきました。で、次こちらですね、ウィスターのクラシックボーダー、メイドインターキー。ターキーなのですごく柔らかいですね。私の中でメイドインターキーは柔らかいんですけれども、これはアクリルが100%です。100g 玉の 360m で、参考の使用針は棒針が6号から8号で、かぎ針は5号から6号になってます。カラーナンバー3番です。これを購入してきました。で、他にも、グレーと、それからなんか茶色っぽいえんじみたいな感じの色のこう合わせてるのと、あと赤系のものとブルー系のものと、
それからこの色と、あともう一個あったんですけど、そこはもうなかったんですね、ものが。そういう感じで5色ぐらいあったんですかね。で、首にこれを当ててみて、子供に見てもらったんですけど、これが一番似合うんじゃないかって言われたので、とりあえず自分の似合いそうな色を購入してきました。はい、これですね。いっぱい入ってるのと、グラデーションが綺麗だなと思って、はい、これを購入してきました。ちょっとまだ試し編みとか何も見てないのでわかんないんですけれども、サンプルを見た限りではすごく綺麗な感じの糸だったので、糸の出方だったので、すごく編むのが楽しみだなと思いました。はい、これでショールとか作ったら綺麗なんでしょうね、きっと。うん、まだあったので、もしかして作って足りなかったら購入しようかなと考えてます。はい、では次にお楽しみ袋を購入したので、そちらをご紹介したいと思います。はい、こちらがですね、私が購入したお楽しみ袋になります。今年の2021年のお楽しみ袋で、一応これを購入しました。で、ここにこういう剣とかが入ってるのがいいんですよね。こういうのもあるし、ちょっと今から開封していきたいと思います。はい、こんな感じで入ってますね。これ私前もなんか買ったと思うんですよ。去年の時に買ったのかなと思うんですけど、これがですね、一玉大きいのがあるのと、あとこちらのウィスターアルパカスフレ400円のやつ、これが12345玉入ってます。で、それから一番最後にこちらですね、ウィスターバンビーノ、これが一玉入ってるんですね。これのセットを私は購入してみました。他にも私が行った時にはもう遅かったのかもしれないんですけれども、2つあと他にあったんですね。で、1個はこっちのコロラが入ってたので、私コロラこの色を買おうと思ってたので、入ってるのをかぶるのもダメだなと思ったので、こちらの方を購入してみました。これも可愛いですよね。はい、1つずつ紹介していきますと、はい、まず1つ目入っていたのがこのウィスターグランカルテットという大玉の柔らかい感じの毛糸になります。ポリエステル65、アクリル35、200g 玉の91メートルになってます。で、棒針がジャンボ10ミリ、11ミリで、かぎ針がジャンボの10ミリっていうことになってますね。これはカラーナンバーが1番です。で、洗濯にはニット用洗剤を使用して、洗えることもできるし、仕上げはスチームアイロンで1センチほど浮かして終わってくださいということで、アイロンもできるみたいです。で、内側になんかついてるんですよね。あ、これか。ここに載ってますね。マフラーの編み方とか。14センチ。これぐらいか。135メートルなので結構編めますよね。ボリュームがくるっと巻いたら多分ボリュームがすごいんだと思うんですけど、色がね、私は好きですね。このパープル系が私基本好きなんですよね。パープル系、っていうのが好きなので、こんな感じの太いのですよ。で、ちなみにこのアミュレ、この10ミリも買いました。私10ミリ持ってなくて、8ミリまでしか持ってなかったんですよ。で、78ミリしかなかったので、この際にちょっと買ってみました、10ミリを。はい、で、ちょっと試し編みしてみようかなと思います。こんな感じですね。すごい可愛いですよね、色が。で、裏向けて、で、あれにしよっかな。で、最後も表。っていう感じで、をしようかなとは思ったんですけど、で、今度は裏か。でもやっぱり大きいのなので、スルスル。ジャンボかぎ針めっちゃ編みやすい。これは多分すぐ編めちゃうタイプですね。こういった感じの、
なんて言うんですかね、これ。バスケット編みの感じで編むとこんな感じになります。模様編みとかでもいいかもしれませんよね。いろんな編み方ができるから。こんな感じで細編みと長編み、細編みと長編みでやっていくと、こんな感じの模様編みになります。やっぱり混じってる糸だからシンプルな感じの方がいいのかなと思う。こういう編み方はあまり不向きですよね、多分。なんかあんまりよくわかんないので ちょっとこれはもうちょっと考えて使おうかなと思います。別にネックウォーマーじゃなくてもいろいろ使えそうな気がするので、バッグとかいいかな。ちょっとわかんないですけど、とりあえずはこんな感じで編めるかなっていうご紹介になりました。で、その次がこのウィスターアルパカスフレという糸になります。こう一玉で400円もするんですよね。アルパカだから。すごいあったかい感じがするんですよ。ウールが51%、ベビーアルパカが13%も入ってるんですね。で、ナイロン10、21%、ポリエステルが15%、40g 玉の61メートル。で、棒針しか書いてないんですね。棒針が14から15号になってます。メイドイン台湾。なるほど。チクチク感がないですね、やっぱり。で、糸がすごくなんか編み方が違うんですよね。これ分かりますかね？こう、なんて言うんですかね。毛糸って普通こんな感じじゃないですか。寄ってる感じ。それをこっちで見るとなんか寄り方が違うんですよね。これすごい特殊な感じになってると思うので、やっぱりそういうなんでちょっとお高かったりするのかなと思って、スペシャルプライスで400円ってことは一玉いくらなんですかね、これ。なんか高いような気がします これがグレーだったし使えるかなと思って、それもアルパカだと思ってこれを私は決めたんですね。それと、このピンク色のも好きだったしっていうので、無難な色だったのでこれ使えそうな、これをしていきます。これが5玉もあるんですよ。1、2、3、4、5。これだけでも2000円いっちゃうじゃないですか。この福袋の値段って2100円なんですよね。とにかくお買い得ですよね。これだけで2000円もあるんだから。多分普通に購入してたら私はきっと買わないようなお値段の毛糸になっているので、福袋ならではのお楽しみ方かなと、思います。で、次ですね。ちょっとこれを映るとあれなので、今度、次これですね。ウィスターバンビーノ。この可愛らしいこの毛糸ちゃんを福袋に入ってました。これこっちかな。アクリル75。で、コットンが25。もう春向きの糸かなと思うんですけど、100g 玉の190メートル。棒針しか書いてないんですけど、棒針が7から8号になってます。これもグリーン系の糸があってセールになってて、それを購入しようかなと思ったんですけど、これ福袋で入ってるからもうこっちでもいいかなと思って、すごいツルツルとした糸ですよね。雑貨向きのような気も、アクリルとコットンなんですけどしますね。かわいいカバンとかができそうな気がします、これ。私あんまり可愛いのとか持たないんですけれども、なんかエコバッグとか作るのにこれ可愛いんちゃうかなとか思って、可愛いの持ってても春先とか可愛いじゃないですか。別にネックウォーマーとかじゃなくてもそういうエコバッグとかでいいかなと思ってみました。これだったら190m もあるから結構、2つは作れるかな。2つは無理ですよね。2つで割ったとしても80何メートルなので、けど余った糸でまた何かも使えるし、かわいいなと思ってこちらを購入しました。色味はこれですね。この薄い、水色とパープルと、それから黄緑の色とオフホワイトと、で混じってるとことかあって、すごいかわいらしい糸になっているので、これで編むのもすごい楽しみな感じです。これが糸が入っていたものになります。で、お楽しみ袋なので、その他にこれがあるんですよね。このお買い物券。これを、目当てっていう人もいるかもしれません。この1月に使えるの、2月に使えるのっていうのがあるんですよね。お買い上げ1000円ごとに本券1枚ご利用できますという、この福を呼ぶお買い物券。これがついてるのがね、すっごい魅力的なんですよね。
で、その他にこっちですよ。これも使えるって言ってましたね、お店の方が。お買い上げ1000円以上で本券1枚をご利用できます。これは2月28日まで。で、こっちは1月31日とか、まあ月別にこんな感じになっていて、こちらも使えるんですけど、これは、うん、これも使えるって感じですよね。これが魅力なので、またセールのやつを200円引きで買ったりとか、まあ、1000円以上なんですけど使えるので、福袋はこれがすごいお得だと思います。で、その他にこのミスターバンビーノとかの編み図が載ってるんですよね。これキッズ用のネックウォーマーとですね、ネックウォーマーの編み方かな、うん、があります。ちょっと編み図とか見せれないと思うんですけど、これがあったのですね。帽子とネックウォーマーとどちらか編めるっていうのがあったので、そうですね、こんな可愛いのは多分お子様のキッズ用になるかなと思うので、うちの子は多分可愛らしいのはあまり好きじゃないような感じに思えるので、私は多分バッグにするかなと思います。これで本当エコバッグとか作ったら可愛い感じになりそうじゃないですか。で、私は勝手に自分で自分で脳内で、ああこれ絶対使ったら可愛いだろうなっていうのを想像して、可愛いと思いますよ、これ絶対に。で、お安かったですよね、確か400円とかやったような気がするんですよ、セールで。で、皆さん結構買われてるので、色がね、この色が1色と、あと他の色を1玉しかなかったんですよ。でも、もしもお店にあるんだったら、これ購入した方がすごいお買い得で、すごいいいなと思いました。もしもまた行ってあったら、もう1個、うん、安いし購入しようかなと思います。多分また行っちゃうと思うんですよ、このお買い物券があるので結局私多分これを購入して、また多分購入しようっていう私の中でもあるので、はい、これを使ってまた行こうかなと思います。はい、今回はこんな感じで、まあ少しなんですけれども、正月に行って購入したもののご紹介をしました。はい、今回の動画はいかがだったでしょうか。今回はですね、パンドルハウスさんと、それから東海さんで購入した商品の紹介をしたんですけれども、私的にはやっぱり福袋、東海さんの福袋が購入できたことですごく満足がありますね。はい、毎年年に1回はやっぱり福袋を買わないと、なんか自分の中での正月が明けたみたいななんかこうセールに行って買い物して系統を買わないと、もうなんかこう、もう正月終わってないっていう感じがするんですよね。多分皆さんも系統いっぱい購入されると思うんですけれども、それが終わってから次編もうかなっていう私は元気が出てくるので、そのまあ商品購入紹介が皆様にも少しでもお役に立てれば幸いかなと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。ではバイバーイ。